お前みたいな女は嫌いじゃないぜ、スズネ。どこで調べたのか知らないけれど、気安く人の名前を呼ばないでくれるかしら。その表情、なかなか色っぽいな。誰だか知らないけれど、あなたと一緒にいるのが不快でしかないわ。俺はお前のファンなんだ。ちょっと、今度は俺が相手をしてやろう。